はい、皆さんおはようございます。ABC 職学院です。ね、前回の動画見ていただけましたでしょうか。僕自身がね、どういう気持ちですね、この話をするのかっていうのが、まあ、分かっていただけたかなと思います。まあ、24分か25分くらいのね、動画になってしまったので、まあ、だらだらね、話をね、聞いていらっしゃる方もね、めんどくさい方は聞かなかったよっていう方もですね、この活動に僕がですね、こういう発言をする理由はっていうのは前回の動画でざっくりとご紹介しました。まあ、20何分でもざっくりとです。だってね、この今回のコロナ禍の状況においてですね、個人事業主の人たちはですね、まあ、被害を被っているわけで、愛知県がですね、もう少し手厚い対応をしていただければですね、そして名古屋市との対応をですね、うまく連結していただければ、まあ、給付金10万円っていう話もですね、まだ僕の方には届いていないので7月に入っちゃうんじゃないかなと思いますが、まあ、6月中にはですね、本当は入ったんじゃないのかなと僕自身内心思っております。はい、ということでこの話をですね、もう少ししていきたいと思います。しっかりとで、先ほどっていうかね、さっきの動画にも挙げました通り、リコールっていうのは署名活動は他の署名運動とは全く別物となっております。街頭で気軽に集めることができません。それはなぜかというと、本当の、ね、リコールなんで、こう、なんていうんですかね、悲願書っていうのはですね、こういったことに賛同してください、名前書いてくださいって言えば、街頭の方でやってですね、全国区の人たちから、こう、名前と住所とか、連絡先とかを手に入れて、皆さんがこういうふうに思ってるんですっていうふうに届けるものと、リコールは違うっていうことですね。覚えていただければなと思います。じゃあちょっとね、読まさせていただきます。リコール署名は愛知県民でしかできません。愛知県知事のね、リコールなので、ということでですね、まあ、はい、高須先生がですね、頑張って率先してやりますよっていうことと、これで重要なのがですね、この紙があるんですけど、この紙がですね、ここの方に入っていただければ賛同し署名すると、この紙が送られてきます。これはですね、なぜ必要かっていうと、その次に出てくるんですけども、集めることしかできませんとね、住民票がある地域の人しかできない。その住民票の中によっても、市区町村っていうのがありますよね。その市区町村の、まあ、なんで中村区なのか知らないですけど、まあ、中区だったり中村区だったりね、港区だったり南区だったりとかっていう人はですね、全部その区に住んでいる人、その住民票を置いてる人しか、同じ人にですね、同じ区の人にしか声をかけてはいけないじゃなくて、その人のところで書かない限り、ちゃんとした対象にはならないっていうところで、ね、ちょっと難しいんですよ、リコールって。同じ区内の人でしかダメで、住民票が同じ区内にある人しか書いちゃダメです。で、本当に、ね、名古屋市だったらいいじゃんって思うかもしれないんですけど、名古屋市内は同じ区の方からしか集められないんですね。で、名古屋市以外の市区町村はそれぞれの地域内に限ります。お、どういうことだ？お、どういうことだ？まあ、そういうことですね。あ、じゃあ、愛知県だからこそ、名古屋市じゃなくて、愛知県の人。あ、まあ、そういうことですね。北名古屋市とかもですね、東郷町とかもですね、そういった感じだと思いますので、ぜひですね、名古屋市だけじゃなく愛知県のことなので、愛知県民の皆さん、ぜひですね、ご協力いただければなと思います。それぞれのね、地域内に限ります。はい、そういうことでですね、紙で、あとですね、この署名というのは期限があって、開始から2ヶ月。だから何日予定なんですね。まだ予定です。だから皆さんがこれの活動を見て、これで申し込みをする人たちと、あとこういう活動をね、でちゃんと手に持って、これを送って、それでですね、ちょっと、この人数とかを把握していけるんじゃないか、もう少し宣伝をした方がいいんじゃないかとかですね、ちょっと日程がずれ込むかもしれません。もしかすると、まあ、9月行くのかなーって思うんですけども、まあ、ね、こう書いてある前に、ね、8月予定なんですけど、その前にできるだけ多くのね、受任者を確保することで、まあ、やろうっていうスパンになると思います。で、日程を決めるとそこから2ヶ月間しかないので、なかなかですね、こう、すぐにはできないっていうことです。書いてある通りですね、準備をしておかなければ、目標のね、署名を集めることは難しいでしょう。ということです。もう本当ね、このね、受任者、これのね、これ私は集めますよっていう紙というかね、そういった人をですね、
数でですね、やっぱリコールのね判断になるんじゃないかなと思いますので、ぜひともですねご協力いただければなと思います。これですよ、これ、これを書くとですね、まあまた別途何かが届くんだろうと僕自身思います。でもちょっとね残念なことにね、高橋さんじゃないわ、こちらこちらですね、すみません、63円の切手をお貼りください。ぜひともご協力いただければなと思います。でですね、まあ東区かな、どこかにですね事務所を立ち上げたんですね。その事務所に持って行ってもいいんじゃないかなと僕自身思っております。ただまあその地域ではないので、僕自身も、ね、地元でもないので、まあ、だね、届けることはできないのであれなんですけども、ぜひともちょっとね63円かかってしまいますが、ご協力の方お願いいたします。そうですね、手伝いください。でですね、僕自身なぜこれをですねできる限り進めたいかっていうと、やっぱ妨害っていうのがいっぱいあるんですよ。妨害が、その妨害っていうのがじゃあどういったのかっていうと、まあ右翼左翼の人たちのね、どっちかの人とかですね、しっかりと妨害をしてくると言いますか、怖い、怖いですよね。僕昨日の、いろんな人のツイートを見ていてですね、思ったことがですね、まあ、動画で上がられた右翼左翼の人もね、どちらもいて、僕自身この紙しかもらわなかったんですけど、もう一つですね、愛知県知事のやり方には賛同というかリコールに反対しますっていう活動家の人たちがいて、そのチラシが欲しかったんですけども手に入れることができなかったんですが、なかなかですね面白いことが書いてありました。ただまあ主張としては、主張としてはですね、その人たちの主張としてはちょっと弱かったのかなって思います。それが画像でも出回ってきたので、チラシの画像がまあ確認したんですけど、まあなんていうんですかね、変なことを言ってる人たちの言ってることを信用してもいいんですかみたいなような書き方だった気がするんですね。 SNS の一つのツイートに関しての返答ではないんですけど、こんなことを言ってる人たちの言うことを聞くんですかあなたは、みたいな感じでした。まあ簡単に言ってしまうと、僕から言ってしまえば大村知事の、ね、映って治るものだよみたいな感じで言っていた気がするんですかね。大村さんもね、この一つ一つのね切り取り方を見るだけだったらですね、多分まあ大村さんの方がちょっと負けてるのかなと、思います。はい、そんな感じでですね、皆さんぜひともですね協力いただければなと思います。その協力方法的にはですね、なぜこんなチラシはがきのね枚数を持ってるかというと、やっぱさっき言った妨害の人がいたりとかですね、まあ、やっぱですね、こう地域密着の人たち的にはですね、やっぱ地域の人たちと話し合うときにですね、そんな風に思ってんの？リコールなんだみたいな感じでですね、関係がね崩れてしまうことがあるのでやれないっていう人たちが多くいると思います。なのでですね、この賛同をね受任していただいて、その自分だけでもいいですし、その家族の方を書いてもらって提出っていう形でもいいと僕自身思っております。この一人が一枚ね、こうなったとして受任者になったら、それが一つの一票になるわけで大事だと思うので、ぜひともですね皆さんこれを持っていただいて、これを送っていただいて、紙をもらって、始まったら書いて、で、そういった同じね思考といいますか、リコールだよね、やっぱリコールだよね、あ本当そう思う、じゃあさ俺さあ、僕ね、僕こう受任者になってるからさ、紙書いてって、そうしたらあのちゃんとしっかり入るからっていう話になると思うんですね。でもやっぱね、相手からねそういった話、もしくは、まあ、さりげなくそういった話をして、あそうだよねって賛同してくれる人に対しては言いやすいですけど、まあ、何もそういった話をしてなくて、まあ、牽制したとしても、その話をはぐらすやばいな